あ、これは狙っていたアルトゥールシルバー、ベルペプセン、うん、高峰が先、そうですね、そしてこれはオフサイドはない、このマンツーマンディフェンス、前線からのプレッシング奪った、さあ札幌守備ではめ込んで奪って縦に、あ、高峰出てきました、相良から林、前を向けるか、高峰、宮澤くん拾いました、三原が倒れて、ああ来ましたね、なんとかペースをもう一度掴みたいホームの札幌です、高峰から菅、落とした、小柏、右サイド金子拓郎へ、構図が変わりません、左サイド、ここ小前、後ろから高峰が来て右足、来て右足、アンデルソン・ロペス出てきた、アンデルソン・ロペスの左足、こぼれ球拾ったところから非常にあの綺麗な形で、これも上島のクリア、青木折り返し、あ、最初のショー、最初に触ったのは札幌の選手でしたが、その後横浜チームをクリアして拾ったボールを瀬古です、強い守備ですね、はいはい、奪った高峰、高峰ボックス入ってマイナス、後ろからシュート、ファーサイド、フェアなし、ファールなし、ただもう一度奪う高峰、ファーサイド、J ポスト、奪えたところですよね、はい、ここでプレッシャーかけて次のボール高峰選手、最後です、高峰ミドルレンチ、はい、はい、思い切って左足、おましはチャラティップ、高峰、強烈な左足、無回転のシュートでしたから、これだけスペース時間あると、やっぱ彼のまっすぐ左ですね、そうですね、高峰左足があります、うわ、そのままゴールネットに突き刺しました、札幌3点目、高峰 J1 初ゴールを決めました、狛江がこう裏に抜け出そうとするんですけども、まあ、そこに、まあ、うまくこう取りになったところ、